どうもこんにちは、藤本です。しばらく更新が止まっておりまして申し訳ございません。お久しぶりでございます。この間にもですね、じわじわと登録者数は増えておりまして本当ありがとうございます。で、今日はですね、しばらくぶりということで生存報告ということと、ちょっとこの間のね、近況をご報告したいなと思っております。ということで、近況のご報告なんですけれども、まず仕事の方はですね、おかげさまで忙しくさせていただいております。コロナの影響でですね、生徒さんが減るかなと思ったんですが、むしろ生徒さんは増えていてですね、今日は久しぶりに休みをいただいてこうやって撮影してるんですね。で、今日から実は2週間ほど夏休みをいただいております。昨日までですね、実は数えると86日間ぐらいですね、連続で毎日休みなしでレッスンを入れてましてですね、そのおかげでちょっと時間が取れなくてですね、こうして動画撮影したり情報発信することができなかったと。これからお休みに入りますんで、またぼちぼち情報発信できればなと思っております。そして、この間にですね、一つ大きな動きがございました。それは今日のタイトルにもなってるんですけれども、引っ越しが決まりました。我が家引っ越しをいたします。今住んでるこれ今度、日本でいうとマンションっていうね、集合住宅ですけれども、こちらにはですね、3年間ほどねお世話になりましたけれども、来月、ここを引き払って、新たな新居に移ります。その引っ越し先なんですけれども、今私たちが住んでいるのはですね、トロントの郊外ですね、北の方になるんですけれども、郊外に住んでます。で、今度の引っ越し先はですね、さらにそこから北かつ東の方ですね、ここから車で45分ぐらいかかるところになりますけれども、ここから先に行くと人がもう住んでませんよというエリアと、人が住んでますよというエリアの境目あたりになります。そちらに引っ越しをすることになりました。どんなところか、ちょっとね、動画撮影してきましたんでご覧ください。こんな感じです。はい、こんなところですね。日本だとですね、人が住むエリアと住まないエリアってあんなにくっきり分かれてないと思うんですけれども、こちらではですね、あんな感じでちょっとくっきり分かれてるエリアがあってですね、そんなエリアになります。で、今回の引っ越しがですね、19歳で私山口県の実家を出たんですけれども、そこから数えるとですね、実に13回目の引っ越しということになります。毎回ね、ちょっと何かしら理由があって引っ越した結果、今回13回目の引っ越しということになったわけです。で、今回ももちろん理由があって引っ越しをいたします。で、その理由は何かと言いますとですね、大きく2つありまして、まず1つがですね、長女がこの9月から高校生になるんですね。日本よりちょっと1年早いので、日本だとまだ中学生なんですけどね、こちらだと高校生になります。で、高校生の長女のためにですね、自分の部屋を作ってあげたいなというふうに思っているということですね。これがまず一つの理由になります。そしてもう一つの理由がですね、同じくですね、長女の高校絡みなんですけれども、高校の校区を考えてということですね。この2つの理由で、今回引っ越しをすることにしたということです。じゃあもう少し詳しくね、そのあたりお話ししていきたいと思います。
で、まず一つがですね、長女のために部屋を持たせたいということなんですが、今私たちが住んでいるのはですね、2ベッドルームって言って、まあ日本で言うと 2LDK の部屋ということですね。リビングがありまして、まあ、それとは別に2部屋あるという部屋になります。その2部屋ね、まあ4人家族なんで、2LDK でも別にいいじゃないかというところもね、もちろんあると思うんですけれども、我が家の場合ですね、私が自宅で仕事をしてます。で、しかもですね、スカイプを使ってワンツーマンでレッスンをするという仕事なので、どうしてもですね、2ベッドあるうちの1ベッドルームについてはですね、もう完全に私の仕事用に確保しているという状況ですね。残る妻、長女、次女に関しては、もう一つの部屋を共有していると。これまではですね、まあそれでなんとかやってこられたんですけれども、長女ももう高校生、まあ勉強をね、するのに、ね、妹の邪魔が入らないような静かな環境っていうのはまあ欲しいだろうなと。いうこともありましてですね、長女の部屋を作りたいなというふうに思っていました。これがまあ一つのね、引っ越しの理由ということです。はい、それからもう一つの理由がですね、長女の高校の校区というお話でした。こちらトロントではですね、高校まで義務教育なんですね。ですから住んだ場所によってですね、もうこの高校に行きなさいっていうのがもう自動的に決まってくるということなんですね。で、今いるエリアは、どういうエリアかというとですね、今長女が通ってる中学校は悪くない学校なんですね。ところがですね、このエリアに住んで行く予定になる高校がですね、まああまりいい噂を聞かない、まあいい噂を聞かないというのはね、どういう基準かというところなんですけれども、ランキングですね、トロントがあるオンタリオ州ってね、州全体で高校の数がですね、まあ約750校ほどあるんですけれども、各学校がですね、その750校の中のどれぐらいのランキングなのかっていうのがもう全部ネットで出てるんですね。で、それによると今住んでるエリアの高校はですね、まあ750校中、650以下であるということになっていて、まあランキング上はですね、あまり高いものではないということですね。ということでですね、この今の家に引っ越してきたのが3年前だったんですけれども、もうその段階ですでに次の家をもう探しに行かなきゃいけないなというのはずっとあったということですね。これが今回引っ越しする2つの理由ということです。じゃあ今回ですね、この次の引っ越し先、さっき言った人が住むエリアと住まないエリアのギリギリのエリアってとこなんですけれども、なぜそこを選んだかというところをですね、お話ししていきたいと思います。まずですね、引っ越しするにあたって、まあどうしても避けられない要素がですね、家賃の問題ですよね。で、今私たちは郊外の方に住んでいるんですけれども、もっと都心に行くという選択肢ももちろんあります。ただですね、もちろん都心に行けば行くほど家賃は高くなります。で、今いる私たちがいるエリアもですね、この2ベッドですね、さっき言った 2LDK の物件は、まあ、かなり日本よりは高いですけどね、まあなんとか出せなくはないかなというレベルの家賃なんです。で、これがですね、3ベッドの物件になるとですね、まあこのコンドっていうね、その集合住宅のコンドではね、ほとんど3ベッドの物件というのはなくて、もう1戸建てにするか、もう一つはタウンハウスって言ってですね、長屋形式なんですね。3階か4階建てのこう長い家があって、それをこう何軒かにこう区切ってですね、それを使っているという形ですね、タウンハウス。この2つのまあどちらかという選択肢になってきます。で、今私たちが住んでるエリアでもですね、この一戸建てとかタウンハウスっていうのはもちろんあるんですけれども、そういったところを借りようとするとですね、まあかなり家賃が高くなってしまうということですね。ということで当初からですね、今いるエリアよりもさらに郊外の方に向かってですね、引っ越しをしなきゃいけないなというところは考えていました。で、とはいえね、その郊外のエリアってまあものすごく広いわけで、そこからじゃあどうやって選択肢を絞っていくかというところで、そこで必要になってくるのはまあ高校の校区という考え方です。で、まあ先ほど言った通り、まあどのエリアに住むかによってですね、もう自動的に高校が決まってくるということで、長女を通わせるべき高校を絞っていくというところになります。で、まあここについてはですね、さっき言った通り、州の中だけで750校ぐらい高校がありますので、もちろん全部は見てないんですけれども、ある程度絞り込むためにね、さっき言ったランキングの情報をまず使いました。まあ別にランキングが本当のトップレベルである必要はないと思うんですけれども、やっぱりある程度以上のね、ランキングの学校の方が、それなりにまとまってるでしょうという考え方ですね。
で、かつですね、そのエリアの家賃とかも調べながら、かつそのエリアに実際に足を運んでみて、街の雰囲気とか住んでる人たちの様子とかね、そういうのを見ながらですね、いくつかに絞っていったということです。で、まあ、最終的に高校を絞ったのはですね、実際に高校に行って高校の説明会というのがねありましたんで、その説明会に参加して話を聞いて決めていったというところですね。で、まあ、去年一昨年とですね2年ぐらいかけてですね、全部で6校ほどの高校の話を聞いてきました。まあ、これがねなかなか面白かったんですけれども、本当に高校によってカラーが全く違うんですよね。ある高校はとにかく学業優先ですと。で、その校長先生のお話もですね、ほとんどが卒業生の大学進学率の話だったりする、まあ、そんな高校もありましたし、そうじゃなくて逆に勉強の話は一切しませんと。その高校生がいかに生き生きと過ごしてるか、クラブ活動だったりとかね、生徒会の活動だったりとかね、そういうその生徒がいかに生き生きと活動してるかっていうところだけをプレゼンするような、そういう学校もありました。で、そんな中で私と妻が最終的にここがいいねというふうに言った学校が一つありまして、ここはですね、生徒のリーダーシップとかですね、コミュニケーションとかですね、社会とのつながりとかですね、まあ、そういったところを非常に重視している学校だったということです。で、まあ、この学校はですね、女性の校長先生だったんですけれども、この校長先生がすごく明確な方針を出していて、それに合わせてカリキュラムとか、あるいは学校のデザインとかね、そういうところも全て決めているという感じでした。で、まあ、カナダの学校というのは、これ、小学校とか中学校とかも全部そうなんですけれども、校長先生の権限っていうのはものすごく大きくって、で、その校長先生の方針次第でね、学校のカリキュラムが変わったりとか、あと生徒の雰囲気も全然変わってくるし、あともっと面白いのが、その先生ですね、その学校に赴任している先生たちも、その校長先生がいい先生だとね、その方向で頑張りますとかっていう感じで先生のモチベーションが上がるんですよ。逆に校長先生があまりリーダーシップがない学校だとですね、先生がこうあまりやる気が出せないっていうところがあってですね、はい、まあ、そういうところもあって校長先生のリーダーシップっていうのは、まあ、結構大事だと思うんですね。で、私と妻が気に入った高校というのはですね、この校長先生のプレゼンがもうダントツ、見に行った6校の中でもダントツに素晴らしかった。まあ、印象としてはですね、ビジネススクールね、私昔 MBA で留学してたんですけども、その MBA の授業の講義を聞くような感じで、まあ、リーダーシップとはこうあるべきですとかですね、こういう能力を育てなきゃいけませんみたいなね、そんな感じの、プレゼンテーションだったんですね。で、まあ、学校自体もですね、割と新しくって設備も非常に綺麗だったし、あと、その説明会に集まってる人たちですね、まあ、つまりその学校に興味がある家庭の親御さんたちってことなんですけれども、その人たちを見ててもですね、人種的なバランスがね、結構取れてたかなというふうに思いました。まあ、これもですね、トロントにはよくあるんですけども、そのエリアによって住む人種っていうのが結構偏っているので、ある学校に行った時はですね、もうほとんどアジア人ね、で逆にある学校行った時はほとんどヨーロッパ系の人たちという感じでですね、結構こうエリアによって偏りがあったんですけれども、今回ここにしようと思った高校に関しては割とこうバランスも取れていてですね、まあ、そういう意味でもいい学校だなというふうに思ったということですね。ということで、まずまあいいなと思う高校を決めてですね、で、まあ、そのエリアを絞っていったということですね。次に物件を探すというプロセスに入ったんですけれども、ここでいくつかちょっと問題が発生したということです。で、まずですね、トロントの事情としてですね、自分の今借りている家を出ていく場合は、だいたい2ヶ月前に大家さんに連絡を入れなきゃいけないということになっています。で、まあ私の場合はですね、8月前半に夏休みを取るってことをもう決めてましたので、その8月前半の夏休みで引っ越しをしよう。となると2ヶ月前ですから6月の前半ですね、6月の前半に大家さんに連絡を入れました。で、8月7日だったと思いますけどね、8月7日に引っ越しをしますという連絡をしてですね、で、まあ大家さんから了承をいただいた。で、あとは8月1日あたりぐらいからですね、入居できる物件を探せばいいという形でした。ところがですね、まあ、今回非常にピンポイントなエリアで探していたおかげもあってですね、
物件が非常に少なかった。まあ最初の方は何件か出てたんですけれども、実際内見するとね、部屋が狭かったりとか、家賃がちょっと高すぎちゃったりとかですね、そんな感じでですね、なかなか条件に合う物件が出なかった。で、まあ最初の方、その何件かあったんですけど、それらすべて見送りまして、まあでも新しい物件はね、また出てくるでしょうということで待っていたんですね。ところがね、全然出てこないんですよ、これが。で、1週間待ち、2週間待ちっていう感じで、物件が出ない状態で、ただひたすら待つという状態になりました。しかし、この今の家を出ていく時期はもう大家さんに言ってますから、この日に、まあ、何があっても家から家具は全部出さなきゃいけない。でも、もしそれで引っ越し先が決まってなかったらですね、本当に行き場がない。家具も持って行き場がないという状態になってしまいます。そういう状態で物件が出てくるのを待つっていうのはね、ものすごく精神的に苦しい状態でしたね。そこからしばらくすると出てきたんですけれども、物件が。でもその物件っていうのは全部9月入居だったんですよね。9月1日以降に入居できますという物件ばっかりだったんですよ。もう8月に入居できる物件はもう全部終わっちゃったのかなというぐらいの感じになってですね、ものすごく焦ってきた。とりあえずちょっとなんとかしなきゃいけないなという状態に追い込まれまして、で、まあ考えた結果ですね、大家さんに交渉するということですね。今の大家さん、8月7日に引っ越しをしますよということで連絡はしてたんですが、1ヶ月伸ばしてもらうっていう交渉ができないかというふうに考えました。で、1ヶ月伸ばせればですね、9月入居できる物件っていうのは賃貸として出てましたんでね、これを選択することができるということです。ここに関しては、まあどうなるかなと、わかんないなという状態だったんですけれども、大家さんに交渉した結果ですね、なんと OK ですということになりましてですね、これでいろんな問題が一気に解決したということですね。ということで、今住んでるこの部屋はですね、9月までに入居していいですよという約束を取り付けた上で、希望するエリアに出ている9月入居の物件を探しに行ったということですね。で、まあ、その9月入居の物件はいくつかありましてね、まあ、その中で一つ、あ、ここはいいなという部屋がありましたので、まあ、そこに決めたということです。すごく長い説明になってしまったんですけどね、物件を決めるまで、まあ、こういうプロセスがあったということですね。で、今回、その新しい物件をですね、契約するにあたって、ちょっと今回のコロナの影響っていうのがありましてですね、今トロントの方はですね、コロナのおかげで結構仕事がなくなっている方が多いと、ね、で収入がなくなった方っていうのもいたりするんですけれども、政府の方がですね、コロナのせいで収入がなくなって家賃が払えなくなった場合は、大家はそれを追い出すことができないっていう、そういう決まりを作ったんですね。で、まあ、このおかげかどうか分かりませんけれども、今回の入居に関してはね、かなり審査が厳しかったですね。まあ、今までも実は、入居するときにそれなりに審査は厳しくてですね、これはなぜかというと、カナダの場合はですね、そのカナダ国内でどれだけクレジットカードを使っているかっていうクレジットヒストリーを非常に重視するんですね。ですから、私、まあ、このトロントで、今まで2件物件契約してきましたけれども、どちらもですね、まだそんなにクレジットヒストリーが溜まってない状態で契約をしたので、非常に苦労した、申し込んでも結構断られるケースがあったってことですね。はい。で、まあ今回はですね、さすがに移住して、もう3年以上経ってますから、だいぶクレジットヒストリーが溜まってます。だからその面ではおそらく普段であればね、何もなくすんなりいけるんでしょうけれども、今回に関しては、コロナのおかげでですね、売上が下がって、家賃が払えなくなるとね、大家さんとしてはもうそれを追い出せないっていうことになってましたんで、まあ非常にそのあたりを気にされてましたね。ですから過去の、まあ、私のビジネスのね、売上とか、あとまあ今年の途中経過の売上なんかもですね、すべて情報として提供して、まあ、最終的に OK ということになったと。ということで、なかなか大変なこの引っ越しのプロセスだったんですけれども、まあ、こんな感じで、引っ越し先を決めてきたということです。1ヶ月後にね、新居の引き渡しがありますんでね、その時に新居のご紹介なんかもできたらなと思っております。ということで今日はですね、生存報告兼この間の近況報告ということでね、引っ越しのお話をさせていただきました。また夏休みの期間ね、動画作れたらなと思っております。それではまた、ありがとうございました。